心配ですね。やっとソウルに着きました。昨日着いたんですけど、空港には2時ぐらいには着いてたんですけど、その後ちょっとだけ30分ぐらいだったと思うけどご飯食べて、リムジンバスでこっちにソウルの市内まで向かったら結構めちゃくちゃ混んでて時間がかかって、ゲストハウスに到着するのでもう7時とか7時半とかになりました。めちゃくちゃ寒いし荷物が大量にあったので運ぶのもちょっと大変で、一回地下鉄に乗ったんですけど、人も帰宅ラッシュと多分かぶってて人が多すぎてちょっと無理で降りてタクシー探したんですけど、それもアプリ使っても結構難しくて、すごい寒空の下たまたま空車を見つけて飛び乗りました。本当に助かった。しかもめっちゃいいタクシーの運転手さんで優しかった。すごい心配された。荷物も多いしヘロヘロだし大丈夫ってすごい心配してくれて、降りる時もほんと外気をつけてねってすごい言ってもらいました。はい、1日目はそんな感じで、2日目は今日は、必要なもの、生活に必要なものとか買いに行ったんですけど、それもまたヘロヘロで、ちょっと SIM カードの契約をして荷物たくさん買って戻ってきて、ちょっと寝てたら、もう寝てボロボロしてたら夕方ぐらいになったので、さすがに行動しないとやばいなと思って、今からご飯を食べてどっかカフェに入って作業するつもりです。頑張ります。こんにちは。3日目、韓国3日目の朝です。もう3日も経ってしまいまして、毎日のスピードにちょっと焦ってますんですけど、今日朝起きて洗濯を回して乾燥機かけて、今事務所のリサーチというか、これからいろいろ写真を撮って資料を作ってエントリーどんどんしていくと思うんですけど、そのためのこうリサーチというか、そういうのをやってます。なんか会社によって必要な資料とか写真のなんていうんだろう、向き、なんか横顔が必要だったりとか必要なかったりとか、いろいろ会社によるので、そういうのを調べて不足がないように不備がないように資料を作ろうと思っています。で、事務所に出す写真なんですけど、写真スタジオも、ね、もうすごいたくさんソウルにあって、なんか結構カラーっていうか強みが違いそうなので、どこで撮るかなっていうのと、せっかく韓国にいるから韓国の街並みとかロケ撮影みたいなのもちょっとやりたいなと思ってるので、そういうことができるスタジオを今2つ探しているところです。外で撮る写真についてはほぼほぼもう決まってはいるんですけど、スタジオ撮影ですね。スタジオ撮影をどこでやるのかっていうのをちょっと悩み中です。頑張って早く決めたいと思います。
안녕하세요. 오늘은 저는 좀 몸이 안 좋아서 집에서 그냥 쉬었어요. 근데 지금부터 카페에 가서 공부랑 편집을 하려고 해요. 그럼 여러분 좋은 하루 보내세요.